清原成平は、平安時代後期の武将、欧州の皇族、清原誠公の養子。妻は、滝県森平総はじめの孫娘、海道小太郎と号した。平安中の次男と、清原系図にあるが、では森平安定のことも、日立大将、忠平、平野利道、平重公のことも伝わる。いずれも、海道、 兵士の一族出身で、道の区国岩木軍近辺の豪族出身であることは、異論がない。一般的には、魔皇が清原氏の価格を高め武家として確立させるために、兵士出身の成光を養子とし源の頼地下の、娘をその妻に迎えて、源平領氏の血筋を後継者としようとしたと見られているが、そもそも清原氏の出自,自体も、成光の出身である街道、 兵士の流れとする見解もある。成功の婚礼の際に、吉彦秀武が、魔皇と反目したことが、あと三年の役の発端となったが、進行休止後の成功の動向は不明とされており、役の最中に打ち死にしたとも言われている。だが、妻の兄である源義家の庇護の元下谷国氏を親分に、今日構え、後に、日立国住人中、氷より常に討伐されたとの説もある。 光栄として、聖光四男、四郎西門の城高吉の子孫を称する死ね橋がいる。兄弟である、清原玄左衛門重光の墓は、秋田県二つ井にある。ありがとうございます。